はい、酒好きな元ギガダジのいい指導がです。今日はね、久々にね、ジンです。ジンを紹介します。アイスジン。サントリーのアイスジンですね。こちらはですね、アルコール度数37度と若干低いんですが、値段が、いくらだったっけ ?700 円ぐらいか。700円か800円。ですね。で、これなぜ安いのかっていうと、アルコール度数500、容量が 500cc しか入ってないからですね。うん。で、こちらですね、最近よく見かけるようになってきました。なんか力入れてるみたいですね。厳選したボッタニカルの、爽やかな香りと、氷点ろ過で仕上げたクリアな味わいのソーダ割りがおすすめのジンです。おすすめ飲み方、冷たいソーダと1対3で割るだけ。お好みでロックやトニックウォーターなどで割っても楽しめます。と書いてあります。まあこれさっき冷凍庫の中から、冷凍庫から取り出したんですが、まあ、普通にストレートで飲んでみましょうって、すでにもう若干飲んでるんだけどね。もうこのぐらいまで飲んだんですけど、まあ以前かなり昔ですね、多分10年は昔じゃないか、6年ぐらい昔にこれ飲んだことあるんですけど、その動画が果たして今残ってるかどうかって多分残ってないと思うね。ということでね、乾杯。香りはね、ちょっと、きついですね。なんだっけ。ビーフィータージンを俺大体基準にするんだけど、それに比べると結構、臭いというか、臭いですね。で、味も結構、ビーフィーターに比べると甘くなくて、結構ドライ。で、なおかつ、ビーフィーターは非常にスムースで飲みやすいんですけど、結構、ボタニカルの香りが結構きてますね。なかなか、あれに近いかな。ゴードンジンとかに近いですね。アイスジン。これのね、ウォッカバージョンもあって、アイスウォッカっていうのもあるんだけど。まあ、俺は買わなくていいかな。まあ、普通のジンって大体、容量が 700cc なんだけど、これ 500cc で売ってて、まあ、ジンってどんなもんかなってのは、ね、で、とっつきやすいっちゃとっつきやすいですね。値段も700、800円なんで、まあ、普通に買うと大体ジンって1000円ぐらいしますからね。まあ、ビーフィータージンとかになると、まあ、大体1000円ぐらい。まあ、若干安い。で、外れてもまあ、って人は、まあ、ぶっちゃけで言うと、俺フルボトル、まあ 500cc のやつもそうなんだけど、大体ほら、どんな味かなって言って、こういうの買うと、まあ、まずかったりするとね、まあ、俺大好きな、ジンは大好きなんだけど、まずかったりした時に、やっぱりあれじゃないですか。ね。っていう人のために、普通に買うんだったら、500円ぐらいの、ミニボトルを買うのが、まあ、コンビニでもね、500円ぐらいで多分売ってるんで、ビーフィータージンってやつの 180cc ぐらいが、まあ、500円ぐらいで売ってるんで、まあ、それを買うか、もしくは、いや、ミニボトルは俺あれだから、なんていうの、もったいないじゃん、やっぱり。
ミニボトルで500円払うのってどうよってなるから、まあ、そういう人間に、だったら、こういうのとか、こういう 500cc のこのアイスジンとかね。まあもしくは BB タージンの1000円ぐらいで買える。やつを買う。まあで、まあ俺ぐらいの、まあ金がない人間になると、もう確実にミニボトルは買いません。なんでかっていうと、もったいないからですね。180cc しか入ってなくて、500円とかするんで、量的に見るとむちゃくちゃ高いんですね。そんなんだったら、700cc 入ってて、1000円ぐらいのビーフィータージンとかを買うなって、なるんですけど。まあ、まあ人それぞれですからね。まあそれはまあ、あれなんですけど。でもまあ別にまずくはないですね。普通に。で、ここに書いてあるんですけど、ソーダ割りがおすすめってなってね、かなり最近なのかな。すっげえソーダ割りを押してくるんですよ。このジンで。やけに。うん。で、ここに書いて、ホームページに書いてあるんですけど、ジン、ウォッカ、ジン、ウォッカって何って。聞いたことあるけど、いまいちわかんない。そんなあなたにジンとウォッカの基礎知識をご紹介します。ジンとは、穀類などを、原料とし、糖化発酵させて蒸留した、スピリッツにジュニパーベリーなどのボタニカル、カッコ、ソーネ、キヒ、草、ネ、キ、皮を加えてさらに蒸留して作られた。無色透明で香り高く、爽やかな風味が特徴となってますね。で、すげえ、まあ、10種類とか20種類とか、普通に30種類とか入ってたりするんですよ。ボタニカルっていうのは。まあ、大体ジュニパーベリーとかなんですけど。これ、ジュニパーベリーっていうのは俺昔あるんですけど、そこにあるんですけど、ジュニパーベリーっていうのが、普通に売ってて、スーパーに売ってるんで、実は、ペッパー類のとこに売ってますね。ペッパーの。ペッパーのね、ジュニパーベリーっていうのが売ってますね。これそれでウォッカにつけて自作ジンを作ったことがあるんですけど、まあ、ウォッカですね。ウォッカね、普通にジンですね。普通にジンとしてできたっていう。これですね、まだ残ってますね。これです。スカイウォッカに、ジュニパーベリーをつけて放置しただけっていう、すっげえ簡単な。で、ウォッカとは、先ほどと同じ穀類などを糖化発酵させて蒸留し、白樺炭で、ろ過したスピリッツを指す。だから、実際原料って、これも、ウォッカも変わんないんですよね。ただ、ジュニパーベリーで香り付けしたか、もしくは、ウォッカは、炭でろ過したか、それの違い。なんで、ほとんど変わんないんですよ。だから、ぶっちゃけて言うと、鼻つまんで、これ飲むと大体ウォッカの味するんですよ。まあ、ちょっとあれ臭いな、これな。ちょっと今飲んでるけど、ちょっと臭いな。俺このジュニパーベリーの香りで臭いのが嫌いなんですよ。あんまり。割と、ウォッカっぽい、その、癖のない、やつの方が好きなんですけど、ちょっとこれ臭いですね。どうしてもね、ジンって結構臭かったりするやつもあるんです。臭いジンと臭くないジンがあって、だいたい、そうですね、ビーフィータージンっていうジンは全然臭くなくて、ほとんどウォッカだなっていうレベルで飲めるんですけど、で、しかも甘いっていうのが特徴ですね。なぜか甘いんですよね。
でも、いろいろジンをね、飲んでいくとね、わかるんだけど、臭いジンっていうのがあって、まあ、結局のところ、このボタニカルのね、ジュニパーベリーなどのこの草とか、まあ、オレンジとか、まあ、香りっていうのが、まあ、一般的には、それの匂いですね。だからそういうまずいジンをね、買っちゃったとき、俺もすっげえまずいジンが今まで、一番まずかったジンが、シュリヒテシュタインヘイガーっていうジンですね。あれがすっげえまずかった。なんかね、瓶がね、ガラスの瓶じゃなくてね、陶器の瓶なんだよね。茶色い細長いさ、陶器の瓶で、何これって感じ。すっげえ臭いの。あれ以外だったら、まあ、ジンはまあ、大丈夫です。あれ以外は、ほぼ大丈夫です。もう大体トニックウォーターとかで割れば。まあ大体ジンって、トニックウォーターとかで割って、ジントニックにして飲むのがまあ一般的なんですけどね。それがやっぱりうまいですよね。っていうことですね。そうそう、俺もうトニックウォーターの切らしてんだよな。今。で、あとね、美味しい飲み方ですと、これみたいに、冷凍庫の中に、まあ、24時間ぐらい置いといて、凍りませんのでね。なんで凍らないかって、アルコール度数がね、だいたい 40% 以上いくと凍らないです。35% ぐらいになると凍りますけどね。ギリギリ凍るんですよ。ただ 40% 以上になると凍らないんで。37度。今、これ37度ですけど、まあ凍んないですね。うん。家庭用の、まあ、せいぜいマイナス10度ぐらいの程度だと、まあ凍んないです。なんで、これでまあ、冷凍庫に入れとくと、液状が、ちょっと若干凍るんですね。で、振ると、ちょっとトロトロになるんですよね。そんで、ロックで、氷入れて、ロックで飲むと、すげえうまい。ジンは。俺、ジンはね、本当に好きで。うん。まあ、この、今の、開けてる動画もね、初めて投稿したパート1はね、実はジンでですね。ジンが大好きで。ぶっちゃけて言うと本当にジンがすっげえ好きなんですよ。だから、ウイスキーとかに比べると、ジンの方が実は好きなんですよね。ウイスキーの方がいっぱいあるんだけど、ただ、種類としてジンは少ないんですよ。国内で売ってる、そこら辺のスーパーとかで売ってるジンって明らかに少なくて、ウイスキーはね、めちゃくちゃ売ってるのに対して、ジンとかはね、2種類ぐらいしか売ってない。1種類が2種類。まあ、売ってないですね。だから仕方ないんです。今まで飲んできたジンも少ないのはその理由です。ジンは好きなんだけど、売ってる種類が少ない。っていうのが、まあ、ということで、じゃあね、ここにおすすめされたね、飲み方の、ソーダ割りをね、飲んでみましょう。ソーダ割りね、1対3ですね。まあ1対3っていうでも適当に1対3ちょっと多すぎたか。まあジンを
がソーダ割りにするっていう、俺の考えを、完全にあれですね。このサントリーは、取っ払ってきましたね。俺、ジンはソーダ割りは、俺はあんまり好きじゃなくて。うん、いや、やっぱトニックウォーターで割るのが一番。やっぱトニックウォーターで割るのが一番なんだ。乾杯。炭酸で割るとね、あのジュニパーベリーのその香りが結構ブワッとくるんですよ。うん。ボタニカルの香りが結構広がるんですよね。だから、このボタニカルの香りが好きな人は、まあ炭酸でいいと思います。ただ俺はあんまり好きじゃないんで、やっぱトニックウォーターですね。うん、うん。炭酸でやっぱり、その、ジンが攪拌されたことによって、まあ、ウイスキーと同じ原理ですね。ストレートで飲むよか、ハイボールで飲んだ方が、香りがわかりやすいっていうのに近い。ってことですね。まあ、あんまり、個人的にはあんまり美味しくないかな。ただ、ボタニカルとかの香りが好きな人は、これは、まあ、おすすめした方がいいと思いますけど。まあ、僕は。あ、僕はあんまりおすすめはしないですね。まあ、普通か。まあ、あんまり美味しくない。ジンとしてはあんまり美味しくない部類に入りますね。やっぱ入門編はやっぱビーフィータージンっていう、まあ、どこでも売ってるジンを買った方が。2342です。ご視聴ありがとうございました。